猫ザベスカラー子猫使用例のご紹介。三姉妹ニャンズ不妊手術を受けたにゃ。着用サイズの紹介。うんちや体のお手入れがしやすい。ストレスが少ない。柔らかくても傷口に届きにくい。後ろから見るとこんな感じ。ぐっすり寝れる。のんびりタイム。高いところにも登れます。パンダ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 。エリカラ生活終了。お疲れ様です。健康な動物には使用しないでください。高評価、チャンネル登録よろしくお願いしにゃす。YouTube、Instagram、Twitter、ブログにて使用例紹介中。